皆さんこんにちは。菊沼ガレージにようこそ。今日はこのジムニーのオイル交換をサクッとお届けする予定でしたが、準備をしているとこのオイル受け、ここからずーっと行ってここまでクラックが入っています。多分車で踏んづけちゃったんじゃないかなと思います。でこれだとオイルが漏れてオイル受けの目的を果たせないので、今からハンダゴテを使ってこのクラックを修理したいと思います。本来はサクッとオイル交換だけをお届けする予定だったのですが、プラスチックの修理という本来の目的がちょっとずれちゃってますけども、頑張って、このクラックを修理して、でその後オイル交換お届けしたいと思いますので、どうぞ最後までご覧ください。よろしくお願いいたします。プラスチックの補修にはステープルの芯を使います。こちらが通常のホッチキスのステープルの芯で、今回用意したのはホームセンターなんかで売っているちょっと大きめのステープルの芯を使います。ホッチキスの芯と比べると一回り二回り大きいですね。これを使用したいと思います。ハンダゴテの準備をします。ハンダゴテの芯をどこにでもあるようなネジに交換します。これで準備は整いました。このカーブに合わせるためにスティーブルを少し曲げます。これで割れた部分の補強は終わりました。でこの上に結束バンドを溶かしてさらに遮水効果を高めていきたいと思います。
外側の補強が終わりました。ちょっと結束バンドを使った印に残しておきました。意味はないです。で、外側は補強終わったんですが、内側はまだクラック、割れ目が残っているので、この割れ目から水が入らないように軽く溶かしておきます。これで内側からのオイルの浸透も防げると思います。この後、水を入れて実際に水が漏らないかどうか試験をしてみます。5分が経過しました。コンクリートはどこも濡れてません。大丈夫です。はい、オイル受けの補修は完了したので、今からオイル交換を行います。オイルを温めるために暖気運転をしています。で、その間にオイルの準備をします。使用するオイルはカストロールのエッジ 5W30 ですね。 100% 合成です。容量が小さくって2リッター用しか持っていないんで、今 1.5 リッター入れました。必要な量は3リッターなので2回に分けて入れます。取り外したドレンボルトです。ワッシャーはもう潰れてます、完全に。これ必ずオイル交換の時は、ワッシャーの方は新品に交換します。それと今回使用するオイルフィルターはボッシュの S2 ですね。スズキ用とあるんですが、この適合車種の中にジムニーがありません。多分合うと思うんですよ。合わなかったら悲しいですが、この真っ赤の、オイルフィルターに交換します。それと古いオイルフィルターを外すのに使うレンチは、私はこのレンチを使っています。可変式なのでフィルターの径が違ってもこれで対応できます。で、もう一つこれいいところは真ん中に磁石があるので、古いオイルフィルターを外すときにフィルターを落とすことなく、これで磁石でくっつきます。がっちり噛んで、でレンチで回してやると。ドレンボルトを締め付けるトルクはネットで調べてみると49ニュートンでしたので、49ニュートンに合わせています。最近オイル交換とかタイヤの交換を動画にすると、トルクレンチを使っていないと叱られるので、前までは持っててもめんどくさいで使わなかったりしたんですけども、必ず、使ってるっていうことをアピールするようにしています。
意外とフィルターが外しづらくってゴトンと落とした衝撃で汚してしまいました。段ボールを敷いてたんでそんなにひどい状態にはなってませんが、若干汚してしまったですね。服も汚してしまいました。失敗です。取り外したフィルターと新しいフィルターです。で、径も合ってますので、この直径ですね。そのままつくと思います。で、今からこれを取り付けますが、取り付ける前に、このゴムの部分に少しオイルを塗っておきます。はい、滑りを良くしておきますね。はい。これで取り付けます。規定量まで入りました。これで一回エンジンをかけてみます。その後でもう一度オイル量測ります。エンジンも軽やかに回っています。ジムニーのオイル交換を行いました。いや、この後しばらく置いてオイルの漏れがないかっていうのをもう一回確認して、それとオイル量も規定量入っているかっていうのも確認します。初めてのジムニーのオイル交換だったんですけども、ジムニーは背が高いのでジャッキアップなしでいけるだろうということでやってみました。で、できないことはないんですけども、やっぱり狭いので、ジャッキアップはした方がいいですね。それと最後のフィルター、通常は手でグッと締めたら終わりなんですけども、やっぱり手が入りにくいところで締めづらかったので、オイルフィルターレンチ、これですね、これを使って最後はギュッと1回締めておきました。走行中外れたら困りますからね。はい、今日はここまでです。またチャンネル登録をして、ご覧いただければと思います。今日は最後までご覧いただきどうもありがとうございました。